皆さんこんにちは、宅飲みグルメのおっくんです。ということで今回作る料理なんですけれども、考えてみたらですね、このチャンネルでとんかつ作ったことないなと思いまして、で僕ですね、とんかつめちゃくちゃ好きなんですよ。ということで今回はですね、とんかつ作りたいと思うんですけれども、どんなとんかつにしようかなと考えていたところですね、以前ですね、ネットでめちゃめちゃ分厚いとんかつを使ったカツサンド、これを見たことがあってですね、あの時めちゃくちゃ美味しそうだ、食べたいなと思ったんで、今回はそれを再現すべくですね、極厚とんかつで作ったカツサンド、こちらを作っていきたいと思います。さあ、ということで果たしてどんな美味しいカツサンドがいただけるんでしょうか。早速やっていきましょう。それでは早速調理開始。それではやっていきましょう。まずはバター液を作っていきます。ボウルの中に卵1個、牛乳 100cc、 そういえば最近美味しい牛乳の蓋ちょっと新しくなりましたよね。開けやすくなりました。そして小麦粉を 100g 入れて、で混ぜるのは箸でもいいんですけれども、こういうちっちゃい泡立て器があるとね、混ぜやすいですし、ドレッシング作る時もね、作りやすいんで、ぜひ持っていくといいと思います。このままでいいかな。でお肉をこちらにつけて、パン粉をつけて揚げていきます。それでは次にお肉の準備をしていきましょう。今回はこちらでっかい肩ロースのブロックを使っていきます。で今回はこのぐらい使っていこうかな、 400g ぐらい使っていきます。よいしょ。でお肉の筋切りもしていきます。で目安としてはね、こういった肉と油の間のところを切っていくといいので、ペティナイフで切っていきます。で分厚い場合はね、裏側からもこのように切れ込みを入れていきます。よし、こんなもんでいいかな。でこの後に肉を叩いていくんですけども、肉を叩くものを持ってないんでね、この包丁の柄で叩いていきます。でこんな感じで叩き終わったら塩コショウを振って、で本当はね、塩は肉の 0.8% にするといいとか言われてるんですけども、ちょっと測るのめんどくさいんで、このまま適当に振りかけていきます。うん、こんな感じで形を整えてあげて、準備は OK。 そしたらパン粉も準備して、で鍋の中にも油を少し入れて、それではお肉にパン粉をつけて揚げていきましょう。まずはバッター液にくぐらせまして、よいしょ。あんまりね、衣が厚すぎるのは個人的に好みじゃないんで、ちょっと液を落としておきます。うん、こんなもんでいいかな。で、パン粉をつけて、こんな感じかな。パン粉がしっかりついたら、先ほどの火にかけてない常温の油の中に入れまして、で、そこにさらにお肉が浸るぐらいの油を入れて、で弱火にかけてじっくりじっくり温度を上げていきます。今回はね、普通のとんかつと比べてお肉がかなり分厚いので、しっかり中まで火を通すために油が常温の状態から火にかけています。まあこうすることでね、中までしっかりと火が通るだけでなく、お肉の温度がですね、急激ではなくじわーっと変化することによって、お肉がより柔らかく仕上がるようなんですね。油の温度が100度になったら、一度お肉をひっくり返して、
このまままた3分ほど加熱します。で3分ほど経ちましたのでこちらのお肉一度引き上げて、よいしょ、よいしょ、で火を中火にして油の温度を上げて、で油の温度が180度になったら再びとんかつを入れて2度揚げしていきます。よいしょ。30秒ほどね、きつね色になるので、切ったら入れていきます。よいしょ。そしたら、パンを切って。そしたら、カラッと揚がったとんかつに、とんかつソースをかけて。で、パンの上に盛って、おぉ、すごいな。完全にはみ出てますね。よいしょ。そしてこちら切っていきましょう。よいしょ。おー、すげー、めちゃめちゃうまそう。いやー、いいですね。こんな感じでできました。さあということで完成でーす。いやー、どうでしょう。こちらが牛肩ロースのブロックで作った極厚カツサンドでございます。測ってみたところなんと 7.5 センチあるこちらのカツサンド、切った時にはほんのりピンク色、中までしっかり火が通っていてめちゃめちゃうまそうでございます。常温の油からじわっと火を通したわけなんですけれども、一体柔らかく仕上がっているんでしょうか。さあということでめちゃめちゃうまそうに仕上がりました。早速食べていきましょう。さあということで完成いたしましたので早速食べていきましょう。いただきます。いや、もうこれだけ厚いね、牛肩ロースのブロックにね、しっかり火が通ってるって、これすごいですね。そしてね、本当はもうちょっと綺麗なビジュアルに仕上げたかったんですけども、ちょっとね、肩ロースのブロックのお肉の形を整えずにそのまま使っちゃったので、結構いびつな形になっちゃったんですけども、まあ味は間違いないでしょうということでね。いや、見てください。どうよ、この厚さ。うまそう。いただきます。いやー、マジうまいさ。これちょっと硬くなっちゃうかなとも思ったんですけども、食べてみたらね、しっかり歯でも噛み切れるぐらい柔らかく仕上がってますね。アメリカ産の牛肩ロースブロックだったんで、ちょっと心配だったんですけども、その心配はどこへやらって感じでね、めちゃめちゃ柔らかくジューシーに仕上がってます。ほんと肉食ってるって感じでうまいですね。うまい。さあということで今回の極厚カツサンドも美味しく作れましたということで、ここらでビールの方飲んでいきたいと思います。ということで今日のおびれでございます。 7.5 センチの極厚カツサンドときましたらこれで決まり、じゃん、ギネスビールでございます。そしてギネスの中にはですね、こういった白い球体のカプセルが入っておりまして、こちらフローティングウィジェットって言います。このフローティングウィジェットなんですけれども、このボールの中にですね、窒素ガスが入ってるんですね。で、このビールの缶を開けるとともにこのガスが解放されて、カプセルの中の窒素ガスが放出されます。それによってですね、約300万個っていう一般的なラガービールの10倍のきめ細かな泡が生成されるので、このようにですね、クリーミーな泡が楽しめるっていうことなんですね。それじゃあ飲んでいきましょうかね。乾杯。いや、この肉の旨味、ソースのコクとね、黒ビールの香ばしさが合いますね。めちゃくちゃうまいです。いや、だってすごくないですか、これですよ、これ豪快すぎでしょ。いや、すごいですね。このカツの存在感がすごすぎて、この周りのパンがですね、カツを持つためだけのものみたいになり下がっちゃってますね。うまい。
いやもうこれ本当にとんかつって呼んでいいのかわからないぐらいの肉がめちゃくちゃ分厚いんですけれども、いやこんな分厚いとんかつ初めて食ったな。やっぱこの肉の旨味がガツンときてて肉肉しくてめちゃくちゃ甘いですね。うん、うまかった。さあということで完食です。いやーめちゃめちゃうまかった。いや肉の量があれだけあったんでね、結構ずっしりくるかなとも思ったんですけども、肉が柔らかくてジューシーで、それでいてね脂身もそこまで多くなかったんでペロッと食べれちゃいましたね。いやちょっとね肉がガチガチに硬くなっちゃうかなとも思ったんですけども、普通で歯でねさっと噛み切れるぐらい柔らかくねジューシーに仕上がったんでめちゃくちゃ美味しかったです。皆さんもね極厚とんかつ試される方はね、常温の脂からじわじわと温度を上げてあげると柔らかく仕上がると思いますので、皆さんもぜひぜひ試してみてください。さあということでこちらのチャンネルではビールにはおつまみだったり自作ラーメンだったりをどんどん作っていきたいと思いますので、ぜひぜひチャンネル登録お願いします。というわけでもう竹縄ですが、そろそろ締めさせていただきたいと思います。それでは最後は一丁締めで締めていきましょう。それでは皆さんお手を拝借よー、ありがとうございました。